皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日のテーマは、お仕事を継続的にもらえる人ともらえない人の3つの特徴についてお話をしてみたいと思います。お仕事をもらえるもらえないっていうのは、主に法人企業さんとかですね、そういう付き合いとかを指すケースが多いと思うんですが、教室の先生に当てはめた場合ですね、このお仕事をもらえる云々っていうのは、もちろん企業さんとの付き合いっていうちょっと大きめのところになると、出てくる話なんですけど、これってでも実はですね、企業さんと付き合うからその時にそういう自分になれるっていうもんではないんですよね。個人ができてない人は確実に法人はできない。それは個人も法人も全部やってきた営業、部長としてやってきた部分もあるし、自分で一人で働いているっていうところでも両方あるんですけれども、特に企業に属してない場合の方が当たり前ですけれども、法人と付き合いするっていうのは相手は法人ですからね。そういう意味では仕事をもらえるもらえないっていうのは、非常にこうその方の素養とか仕事に取り組む姿勢とか、そういうものを非常にシビアに評価されます。でこれは法人と付き合うからその時に自分がそうなれるかっていうと、そんなことはなくて、普段の個人の教室でやってる時の生徒さんへの対応だったりとか、自分が主催するイベントとか、そういったものとかでも心がけっていうか考え方ですね、これが全部色濃く出て、結局法人から好かれるか嫌われるかっていうのも出てきてしまうし、法人好かれる嫌われるっていうのもありますけど、教室がそもそも流行るのか流行らないのか、人気か人気でないかっていうのは、私はこの気遣いができるかできないかっていうのが紙一重で、かつ蓄積するとすごく大きな差になるなっていうふうに感じていますので、今日はその3つのポイントですね、こちらの方を解説してみたいというふうに思っています。まずですね、本題から入ります。3つの特徴ですね、そちらを先にお伝えしますね。まず1つ目、想像力、2つ目対応力、3つ目感謝する心、これが大きなポイントになっているというふうに思います。事例でお話をしていきたいと思います。まずですね、想像力なんですけれども、仕事ができる人できない人、あとは他の人からこの人に仕事をお願いしたい、ないしはこの教室の先生のところに行きたいって思われるタイプの人柄っていうのはですね、想像力がある方だなというふうに私は思っています。想像力があるかっていうのはどういうことかっていうと、例えばレッスンがあるとします。そのレッスンに対して、どういう準備をしていってっていうのは普通に皆さん考えることだと思うんですけれども、その来る方がどういう方で何を目的にしていて、でどういうことをしてあげたら喜ぶだろう、そして本人が想像している以上の喜び、ないしはサプライズをプレゼントすることができれば、私はハードル低いところで120って言ってますけど、ハードル高いところだと 200% っていうふうに言ってるんですが、それをハードルを常に超える努力をしているかどうかっていう、これが想像しないとダメなんですよね。この時にこういうふうにこの人思いに違いない、じゃあこういうふうにしておこうとか、それを考えることができる思いが至るかどうかなんです。時系列的にも内容的にもっていうことですね。これ普段のレッスンでできてない人は、確実に自分が主催するイベントはそれができないタイプの人です。自分が主催するイベントっていうのはどういうことかっていうと、例えば集客イベントだったりとか、感謝祭でも何でもいいんですけれども、誰かを喜ばせるために例えばイベントを開催するとして、その時に動線であったりとか、イベント企画の内容だったりとか、その細部にわたっての想像がつかないっていうか、このシーンにはこういう配置になっててこうだから、こんなことが起こるに違いないっていうことを想像した上で、先回りして現地に確認するとか、担当にそれを連絡するとか、その会場のね、人に言うとか、連携を取るとか、
何かを買うとか準備するとか、こういうことがね、大概できない人になります。そうすると、実際にやっつけ仕事みたいな形で、バタバタした形で当日を迎えますので、まあ、うまくいく場合にはラッキーですね。うまくいかないケースが非常に多くて、例えば集客ができない。これも準備の一つですよね、集客不足っていうのは。で、実際に来た人が満足しないっていう、これは当日の運営っていうところになりますよね。で、かつ、自分もやるべきことが見えてないと、何が原因だかよく分からずに、そしてイベントが終わるみたいな、まあ、そんなこととかもあったりするので、往々にして、そうイベント企画が下手な人、ないしは、うまく運営ができないタイプの人は想像力が欠けている。で、想像力っていうのは、普段の日頃の教室でもどれだけ生徒さんのことを思って動けるか、ここ想像力ですし、この想像力が積み重ねて上手に先回り先回りで考えることができるようになると、企業さんからはすごく評価されます。あ、この人そこまで考えてくれるんだ。そんなこと他がやってこなかった。だったら今後の仕事はこの人にお願いしようっていうことになっていくんですね。だから、例えば出だしはちっちゃい仕事かもしれないですけれども、それをどれだけ全力で取り組んで、チャンスだと思って、どれだけ全力に取り組んで、で、それをその人が考えている、企業さんが考えている想像以上の回答で返せるかどうか、これがポイントになるので、大概、この辺りが上手にできない人、教室の集客が上手にできてない人は、リピーターが少ないケースが多い。リピーターが少ないということは、想像力が欠如している。だから一回教室に来て、まあ、こんなもんかって言って帰っていっちゃう。要はこんなもんかで終わってしまっているっていうことなんですよね。ここで感動があれば絶対にもう一回来たくなるはずなんですよ。だからそれができてないっていうことは、先回りする想像力と気遣いが足りてないというケースが多い。これがまず1つ目です。2つ目、対応力です。これも法人の方で特に評価される能力。もちろん個人の普通の教室でもそうです。まあ、さっきも言ったように、日々の積み重ねになるので、日々これを考えながらできてない場合には、やっぱり本番でというか大きなところでその力は発揮されない。対応力っていうのはどういうことかっていうと、予想つかないことはいくらでも起こるんですね。まあ、特に想像力に欠けてる人に関しては、想像つかないことなんてきっと山盛りに出てくるはずなんですよ。で、その時に、2通りの対処方法があるんですね。なんでこんな目に遭うんだろうとか、なんで自分だけそんな風になるんだろうとか、これって誰かがそうしてくれてたらよかったのにとか、自分のことを顧みずに、まあ、外に責任転嫁をするっていうか、要は自分は正しいと信じている、自分の動きが怠慢だったとしてもです。それを棚に上げて人の責任を追及する。これが、まあ、一つの良くない例の対応例ですね。もう一つは、もうその場で何かが起こってしまっていても、起こってしまってる事実は変わらないんですよね。だからそこに誰が悪かったとか、こうしてくれればよかったのにとかっていう思いなんて全く関係なくて、その場で起こった事実をですね、どれだけ最大限に対処できるかっていうことを、迅速にアイディアを持って最小限のコストで、成功に導けるように動くかって、この機転の速さですね。これが対応力になります。で、この最小限のコストでっていうのが、微妙に難しいところでですね、企業さんとか、その誰かお金を出す人がそこに絡んじゃう場合には、その人の決裁とか必要になってしまうんですが、例えば私だったら、自分の主催のイベントだったら自分が赤をかぶればいいだけの話になるので、それよりかはお客様に対してどういう状態を作っていったらいいのかっていうことを最優先に考えますので、赤を出した場合には自分の想像力不足というふうに私は捉えています。そうすると、じゃあ次はどういうふうにするかっていうと、あ、前の時にはこうだったよね、じゃあ今度はあらかじめそれを質問で聞いておこうとかいうふうに、だんだん、まあ、賢くなっていくわけですよ。で、余談なんですけど、私セミナー講師で、
全国あちこちでセミナーやってます。で昔はですね、可能な限りは会場ですね、下見するだけでもお金がかかる会場もあるんですけど、その時間結局借りるわけですからね、下見をして機器の状態を全部確認してっていうことを近所系ではよくやってました。で地方になると下見するだけで、例えば大阪の会場とか行ったらそれだけで往復ね3万円とかかかっちゃうじゃないですか。だから、下見は出張の時に合わせてやれればもちろんやるんですけれども、そうでない限りは当日合わせでやっていくという形に今なっています。さすがに30人とか50人規模のセミナーを当日合わせっていうのはないので絶対に下見はするんですが、10人以下の規模は大概その会場の人とかいませんし、コンピューターにトラブルがあったとしても HDMI とか VGA だっけな、なんかその16ピンにこう刺すようなやつのモニターとつながらなかったとしても、それがうまく起動しなかったとしても、その時にお店の人というか、会場の人を呼んだとしてもあんまり意味がないんですよね。だってもうセミナー進行しないといけないから。そうすると私の準備っていうのは何がどうなっても大丈夫なように、そういうケーブル関連とかも結構持ってたりとかですね、レジュメはあるんですよ、あるんですけど最悪黒板に書きながら何しは手振りと身振りで伝えるっていうレベルまで覚悟をしてというか準備をして、やってる時があります。だからもちろんレジュメが後から送りになっちゃったりとか、その場の、状態からすると、参加者にとってはそれがないということになりますが、ゴールは伝えることになりますので、その内容がご本人たちに伝わればいいので、私はその場でセミナーの組み替え方を変えます。だからそういうことをやっているので、例えば企業さんと組んだ時とかにもですね、トラブルはあるんですよ、何かしら。でその時に涼しい顔をしてさらっと、別にそこを担当者を責めることもなく、自分が辛い状況なんですよ、本当はこれをやってほしかったとか、本当はこういうだったらもっと楽だったのにはさておき、与えられた環境でどれだけ最高のパフォーマンスを出せるのかっていうことが、企業人としても必要だし、教師の先生としても当然必要になってくるスキルだと思いますよ、対個人に対してもですね。だからこの対応力に欠けるタイプの人は特に法人からは、繰り返し仕事をもらえないということになります。はい、やっぱそこの対応力がある人っていう方が法人からはすごく好かれますね。私数年、お仕事をご一緒させていただいている写真家でとても尊敬している料理写真家のフェリカスピコの佐藤先生という、佐藤明先生という方いらっしゃるんですけど、佐藤先生は技術ももちろんなんですけど、本当にお人柄がね素晴らしいんですよ。もうだから私皆さんに紹介しまくってるんですけれども、環境は私もちろん考える限りの先生がやりやすい環境は整えたり、情報は先にお伝えするんですけれども、それでも当日現場は何があってもおかしくないんですね。そうするとその時に先生は何て私に言うかっていうと、あとは現場の状況を見ながらこっちで合わせていきますから、この一言があるだけでどれだけお仕事を頼むのが楽かっていうことですね。だから当然そういった対応能力があるから、その腕と仕上がりを信じてもらって、お仕事が特に自分から一生懸命宣伝しなくてもですね、舞い込んでくるのが佐藤先生の性質になっているので、本当に人間的にも素晴らしい方だなというふうに思いますね。あの時はああだったこうだったっていう愚痴を一切言わない方です。当然私もそこは心がけているところで、尊敬して、非常に見習いたいなというふうに思って見ているところです。で3つ目ですね、感謝する心。これもですね、今の内容に通じるところがあるんですが、基本的にこう自分に辛い環境が与えられてしまった場合、それが自分のものではなく人為的なミスであったとしても、そこを
自分にとってよろしくないっていう状態で、まるで他人事のように捉えるのか、この環境でどこまでできるだろうっていうことを最大限に挑戦するかしないかって、成長の速度が変わっていくんですよね。で、例えば1個目は小さなチャンス、小さなお仕事だったかもしれないけど、そしてしかもそれが相手のミスによりあまりよろしくない状況で与えられたとしても、それはいただいたチャンスっていうことだと考えることができるのであれば、できる限りの最大限の状態のパフォーマンスでお返しする。これが、企業人としては仕事ができるかできないかのすごく大きな違いで、この感謝する心っていうのがあればですね、逆に、私も担当だったりする時もあったし、逆にされちゃった方の側だったりする時もあるんですけれども、基本感謝されますよ。で、前回はああいうふうにしちゃったけど、ああいうふうに対応してくれた、感謝してるからまたお仕事を頼もうっていうのもあるし、前はあんな感じになっちゃったけど、今度はもっといい状態でやってもらえ、それなのにこんなにいい状態でお仕事の質を上げて返してくれた、感謝しようっていうことで、感謝する心をもともと持てるか持てないかっていうのは、その人の心根によるので、思考癖ですね。感謝しない人は文句と愚痴がやっぱり多い。ありがとうございますっていう、チャンスをいただけてとかっていう言葉を、仮に例えば私がいろんなメンバーと組んだりとかもね、するんですけれども、その時にやっぱり自分の成長のためにこの場を与えてくださってありがとうございますっていう人と、こういうとこが全然できてなかったとかっていう、愚痴と文句が多い人と、次に仕事をお願いするんだったら誰にお願いするのかっていうのはもう明白ですよね。私は全体を見ているので、その状況がどうであったかっていうのも客観的に判断することができるんですね。ということは、同時にその人がその事象をどう捉えてるかっていうことも客観的に冷静に判断することができるので。どんな環境であっても自分なりきり努力をして、前向きにそれを潰していく、チャレンジしていくっていう方は、またお仕事もお願いしたいと思うし、一緒に組みたいなというふうに思いますけれども、後ろ向きにしか捉えることができないタイプの人は、お仕事は多分もう頼まないっていう感じで私は決めていく人なので、この感謝する心っていうのがあるかないかっていうのは、教師の先生レベルでもそうですしね、法人なんかを特に相手にしたいっていう方は、自分が大きくなっていきたいのであれば、まずはどんな状況であれ人に感謝する心っていうのを常に持ってるかどうか、これ口ばっかりの問題じゃなくて、口ではね、感謝してますとかって言ってもですね、態度がそうでなければ、そこはやっぱり乖離してるし、分離してることになります。必ず限度を一致させる。感謝してないんだったらしてないっていう態度でいいんですよ。口では感謝してるって言って、態度がそうじゃない態度を取ると、これはこれでね、またね、不信感を人に抱かせるんで、どっちでもいいです。立ち位置は感謝してないから感謝してない態度を取る、感謝してるから感謝してる態度を取る、これは限度一致。この限度不一致っていうのをなくすためには、自分の思考が、この環境でやらせていただいてるっていうふうに思えるか思えないかですよね。チャンスを生かせるか生かせないかっていうところですね。ですから私はもちろん自分で仕事は作りには行くんですけれども、作った仕事は関係性を上手に保てれば、当然長く続くという形になってきますので、この信頼関係の作り方っていうのは、ひとえに相手をきちんとリスペクト、尊敬し、認め、そして、自分も感謝をしながら最大のパフォーマンスを出していけるか、これが多分いい人間関係、お仕事関係を作っていける、そういうになるかなというふうに考えています。ですので、今日のポイントは、3つです。お仕事を継続的にもらえる人ともらえない人の特徴、1つ目、想像力、2つ目、対応力、3つ目、感謝する心。もしも教室の先生からさらに大きくなって、法人の仕事とかを普通に取っていきたいと思う方は、自分の心根が今そのレベルに達しているかどうかっていうのも合わせて考えてみていただければいいかというふうに思いますので、今日はそんなお話をさせていただきました。それでは。